テニスの質問、疑問、コメントにお答えしていきます。はい、自己肯定感を上げるテニスコーチ加藤です。今回もよろしくお願いします。まあこちらですね、リスナーの方のですね、はい、アドバイスによってですね、はい、意外とやっぱ何だろうな、視聴者目線というか好評を受けてます。まあ何がいいかって、まあやっぱね、ある程度1万人目指してるんですけども、はいまあただね、そこを目指すよりもやっぱヘビーユーザーの、ね、方とかによりこう製品を尽くしたいなと思って、やっぱいいところをね、やんわりとこう伝えてくださりますね。ありがとうございます。といった形でですね、はい、でまたコメントをですね、たくさん、いただいてます。でありがとうございます。でまたお話を差し上げたいと思いますので、よろしければ高評価とチャンネル登録ですね。オープンチャットも始めましたので、冒頭に出てくると思うんですけど、もしよろしければですね、はい、こういう質問あるんだけどっていうのを取り上げさせていただきます。まあ、なんせ毎日上げてるんで、ね、ネタ切れです。まあテニスを突き詰めた方だと分かるんですけど、もう至ってシンプルじゃないですか。でもそれを表現をどう変えていくかっていうのがやっぱり我々の仕事なので、まあ、そういった意味ではですね、はい、とてもとても、はい、勉強になりますので、日々精進していきたいと思います。はい、では行きましょう。まあちょっとこちらのパソコンをね見ながらですね、はい、サーブの優先順位、これで苦手克服、ストロークはトップスピン。あ、これあれじゃん、これちょっと待ってくださいね、ストロークはトップスピンをかけて打つならサーブもトップスピンをかけて打つべきではないでしょうか。特に週1プレイヤーファーストクラブからトップスピンとスピードを両立した救出をというので、今ごめんなさい、これ収まりやすくするためにコメント探さないとダメですね。ちょっとごめんなさいね、これかな、トップスピンですね、サーブの優先順位って段越しかな、対応済み、ありがとうございます。はい、ストロークはトップスピンをかけて打つならサーブもトップスピンをかけて打つべきではないでしょうか。特に週1プレイヤーファーストサーブからトップスピンとスピードを両立した球質を打つ方がベターではないでしょうか、といった形で、ありがとうございます。まあ、このトップスピンっていう表現がまあちょっと最近難しくなってくるんですけど、昔はこう縦回転の強いボールで、なんか今はなんか本当にこうフラットの一瞬アウトに見えるボールが落ちていくっていうのでね、はい、まあなんとなくこうおっしゃってる意味はすごいわかります。なのでまあイエスかノーかで言えばイエスです。でまあいわゆるそのスピンをかけるのってやっぱりこうラケットの加速、ヘッドの加速だったり全体のスピードに対してヘッドが加速していくのが大事なので、やっぱ上手い方って本当にこうなんかこのパワーバランスが上手で、そう、まあスイングしていくっていう意味で全く私も、同感です。やっぱどうしてもね、形にこだわりすぎちゃってね、萎縮しちゃってスイングが小さくなるっていうのは良くないんですけど、結局振らないと変にスライスを覚えるのと変に面合わせていくのを覚えると、もうそれでプレースタイルいいやって方はいいんですけれども、よりね上のレベル目指していくのであれば、やっぱスイングしてボールを落とすって感覚を身についた上でスライスとかフラットを学んでいくと、僕はとてもいいと思いますので、まあ、そこら辺ですね、意識しながら練習されると、やっぱりね、なんかやっぱこれ難しいんですけどね、テニスコーチもまあいろんなコーチいますし、まあ、変な話、お客さんがバカバカ打ってラリーが成立しなかったらやっぱりそれってってなるじゃないですか。でもまあ僕個人的な考えとしては、なんだろうな、お互いをこう尊重し合っていくのであれば、あとコーチに対してはむしろ無視をたくさんしても、ね、変な打ち方がなければ、ね、例えばストレートなりして斜めに飛んでは危ないことがなければね、お客さんにこっちに向かってくる分にはどんどんスイングして、そう、ね、スピンのボールを覚えておいた方が、で、まあ、サーブはですね、こうスピンサーブって結構難しい、非力な女性の方、ただこの形を覚えることで回転のかかり方はある、分かりやすくなるんで、スライススピンみたいな感じで打てるんですね。そういう意味ではこう腕のしなりだとかスイングね、綺麗になってきますし、ボールをこうコートに入れたい時にはラケットを振っていくっていう意識がつくので、とても、いいと思います。おっしゃる通りでございます。はい、次ですね、またありがとうございます。ガットを張り替えるタイミングから来ましたね。はい、ガットの話になると私はうるさいです。いや、もうどんどん
こだわってください。長持ちさせようとポリ貼るのはいいけど、ポリの2ヶ月以上はやめた方がいいと思います。はい、おっしゃる通りでございます。もうね、僕ちょっと整体師の、免許、民間ですけどね、資格、持ってるんですけども、腕痛い、肩痛い、手首痛い、もう腰痛いとか、まあ下半身にも来ますよね、上半身のこの、なんだろう、負荷というか、負債というか。で、また、ごめんなさい、全部読む前に言っちゃった。ごめんなさい、まあ、一個ずつね、かいつまでいきますね。だから、結局ね、それで2、3ヶ月、いや、切れるんだったらいいんだけど、切れなくて3ヶ月あって腕痛いで、いや、それはあんたなんでポリンしてんのみたいな、ありますよね。で、やっぱりね、客商売だから言えない部分もあるけど、いや、全然削れてない、なんでポリしてる意味あんのとか、正直思うこともありますよ。うん、でもまあ、ね、付き合い長くなってきて、本当にネイズをね、本当にこう、なんだろうな、裸になってっていうのは物理的にじゃないですよ。綺麗な心で本当に上手になりたいってなってきたら、いや、こうでこうなんです、こうなんです、こうしてください、こうああしてくださいっていう話はするんですけどね。まあこう、自分がいいと思ってやってる分にはいいんですけど、やっぱりおっしゃる通りで、本当にポリはね、切れないんだったらポリにする必要ないと思いますし、ポリを使いたいんだったら、はい、ポリを定期的に張り替える、そういうことをおっしゃってるより2ヶ月、まあ、週1でも3ヶ月、まだポリってね、本当に硬いから切れないだけなので、はい、次いきますね。私がホームストリンガーになったのは自分の肘のため。いや、いいと思います。腫れるっていうのがすごいですけどね。玉出ししてコツコツ自分の肘に負担をかけていたらパフォーマンスが下がったのは当然です。肘が痛いという人ほどガッと張り替えてないような気がします。いや、そうなんです。あとグリップテープ汚い人多いです。あともうあれびっくりですね。パフォーマンス、ハイパフォーマンスのガットじゃなくても良いんです。びっくりマーク。はい、安いガットでも月1ヶ月2ヶ月の張り替えを私は推奨します。ありがとうございます。もう僕の言葉を代弁に。そうですね、基本的にうちのスタッフもみんな切れるし張り替えるし、やっぱガットは張り替えないとダメだなっていう前提でいます。たまにコーチでね、いや俺も全然張り替えてないよっていう自慢をする人はあんまりいないかな。まあ、切れなくなったなって言いながら変える方多いと思うんですけど、はい、切れるチョイスでも良いのですが、その時は2本持ちして交互の張り替えが必須になります。まあ、そうですね、財布事情もあるのですが、まあ本当にリアリティなところで、体痛めないようにこまめな張り替えをおすすめして。そうなんですね、毎日接骨院通ってて、で、500円つってもね、だって週3通って、週2でもいいや、通って8だったら、おは4000円だからガット張り替えた方がいいじゃないですかつってね、なりますよね。はい、こまめなね、そうですね、生意気な意見ですが、生意気ではないと思います。もう純粋な感想だと思います。ありがとうございます。私は張り立てと2回目の打球感の違いがなんとなく分かります。それだけ繊細なもの、まあ、そうですね、プロの選手もそうなんですね。張ってしばらくしてからしか使わない人と、張ってすぐ使っても平気な人といて、でやっぱり、まあ物理的にってはちょっとね、かしこぶった言い方になりますけど、張ってしばらくしないと全体に馴染まないんですよ。あとこう打っていかないと、打っていって真ん中に当たると全体にこう馴染んでくるんですよ。で、僕これなんかね、特許じゃないけどこれいいなと思うのは、もう僕調子悪くなったりとか、なんかいまいちだなと思った時に、まずね、うちに鈴木コロッセ氏も買ってますから、あそこに結構強打してもらうんですよ。2、3球強打してもらうと、なんかね、やっぱ真ん中外さないじゃないですか。だからすごいね、なんか打ちやすくなるんですよ、これ本当に。はい、ダメだなと思ったら、ちょっとね、本当にうまいでしょ。だからサーブとか早いとかバーンとしてるのに3球ぐらい打ってもらうと、それだけでもちょっと変わりますよ。でそれでダメだったら張り替えた方がいいかなっていうのが、はい、僕の、はい、主張です。はい、次行ってみましょう。はい、あ、ルイさん、ありがとうございます。はい、パワー系のスピン、だいぶ熱いあたりでスピン落とすということで、エッグボールを習得しようと頑張っております。いや、もうこういうのは大事ですよね。なんか結構うちのスクールに見える方も、まあ、いろんなスクール行ったけどっていうので、まあそういう、なんだろう、目先の勝ち負けよりもクオリティを高い、いや本当コーチをラリーだからこそコーチがラリーでね、3ローテ4ローテは確実に、ただ相方 B とか5ローテ6ローテ普通に8人10人で回らなかったら、いや、うまく回せなかったんで反省しますけど、ね、いや僕はそれを見てさらに自分を反省しようと思って頑張ろうと思うんですけど、あ、ごめんなさい、またみたいなね、いいと思います。今はまだうずらの卵がないんですけど、何かそれから偉そうなやつではないですけど初中級者の集まりがうちのサークルですので、初心者でも手加減しちゃダメといつも言ってます。まあ、ぶつけに行ったり、僕はご出したことあるんですよ。ぶつけに行ったりしてるわけでもないですもんね。まあ、なんか明らか下手だっていうかね、ね、初心者の女性の人とかあれですけど、でもやっぱ思い切りやってるっていうのをアピールするのすごい大事だと思います。どやるわけではなく自分の練習にならないから、初心者だと緩く打つとかサーブを下から打つとかは自分のためにならないことを言っています。
というかそういうコンセプトでうちのサークル運営してますんでいいと思います。それでもう最近サークルに慣れてきたのが初心者のおしゃべりが多いマジで潰そうだね、潰すいい表現です私は男女関係なし派です、はい。女性に対してとかいうかいう人がいて、そのために仲いい人でもうちのサークルに入れない人もいますよ。偉そうぶらないで手にきしません。自分が強くなるのが選挙とかで、ね、辛口の留置でした。はい、ありがとうございます。まあでも正直例えばね、僕も結構お客さんにバーンって行くんですよ。でそれはなぜかという理由と、僕多分ね一番倒したやつ、ジュニアの子だったら僕に勝てなかったら県知事とか関東とか多分無理ですよ、もうそこらへんそういうなんだとかで、あとは例えばうちのねスタッフいますけど、まあ、下川選手で、コロセコーチ、水コーチ、まあそこらへんはもう本当に結構なんだろう、テニスをこう、まあ、僕から見れば極めてる、いやテニススクールでいないようなコーチなので、もう暴力ですよね本気で打ったら。だって僕も取れないですもん。はい、昔新コーチのスピン行きましたけど弾かれましたね、ラケット。下川のサーブとかびっくりするぐらいもう狂気ですよ、触らない、いや無理。だからそういうプレイヤーがね、真横のフォアハンドもえぐいし、そういうものは確かにそういうことじゃセーブをしないためだし、一角でも一生懸命こう走ってこうねしないで、僕はどうなんか思い切り打ったところでそこら辺の一般の上手な人と多分弾変わらないです。だからそういう意味では本気でやるぞっていう姿勢を見せるのも大事ですし、ね、なんかその弱い立場の人をいじめるみたいな感じでね、そんな運になったら別ですけども、まあ、僕はお客さん逆にだから、はい、僕は立ち向かいますし、そっちの方がだその人によってじゃないですかね。だから別にそのね、リスは全然 OK だと思いますね。僕もそれには、ね、賛同します。だからあとはね、そのテニス部通っていらっしゃる方も、まあ、多く見ていただいてると思うんですけど、まああるじゃないですか、たまにね、もうこの人ローテーション効かないし、もうおしゃべりばっかりしてるし、でもなんかの時にいや全然上手くなんないんだよねとプッチーンって、あれね真面目にやってるコーチまでってもう本当にハッってなりますで、その人の楽しみ方っていうのはその人の自由じゃないですか。でも他の人、まあ、サークルだったらサークル仲間うち、スクールだったらスクールの他のお客さんに迷惑をかけ、要はローテーションを毎回間違える、何球交代する、全然おしゃべりして全然その他の人のローテの子の邪魔になるとかなってた場合ですよ、まあ、サークルでもレッスンでもなってた時に、うまくならないよ、なんねえよってなるじゃないですか。っていうのは、まあ、テニスコーチ20年もやらせてもらってると、まあ、そんなのはスタッフルームで、ね、聞くことなんて耳タコができるぐらい、ありますよね。大きいスクールになってくると1000人単位とかね、500人単位とかになってくると、どんどんね、いやだからローテーション守る、他のお客さんに迷惑かけないねってなるから。でもそれはだからそうなんですよね。だから自分がそれしてるっていうのであればいいんですけど、もうでもそのおっしゃる意味はすごいそういうことだと思います。わかります。はい、日本の銃、ありがとうございます。本当に上手い人は謙虚に真摯な姿勢でやってますね。たまに名前が載らないときはコメントしても数に入ってないときがありますが、何かあるの、何もございません、すいません。僕がね、このね使い方が今こうやってコメントこうチェックするじゃないですか。でもなんかねうまく出てこないときがあるんですよ。このコメントだからこうできるだけこうコメントだ、たまにね削除される方もいらっしゃるんですよ。だからコメントを拾った時にこうやってできるだけね取るようにして、すいません日本の獣医さん、すいません。でもこうやってコメントの時にペンネーム書いていてもらえるとありがたいです。そうです、日本の獣医さん、こう写真見てね、名前に似たような写真があった時に間違ったら失礼じゃないですか。まあ僕のレッスンやっててね、3回20年間ですけど、お客さん、体験のお客さんの名前を間違えました。はい、もう思いっきりもうちゃんと間違って読んでて、でもそれはね多分3人とも結局ご入会いただいたんですけど、もうその時はお詫びしました、ね、すいません、ってまあでも今やね気持ちが伝わったということで、僕の過去の、はい、遺産と過去のね、出来事として、まあ心に留めておければいただければと思います。でパワー犬のスピンでエッグボールを頑張っております。今はまだのうずらの卵並みですがっていうのに、これも日本人住人さんですね、リュウチさんに返信来てました、すいません。こういう感じで読みますね。
横レスで失礼します。相変わらず良いテニスをやってると文面から感じますね。下手に手抜きをせずにしっかりしたんですが、テニスをやりきる姿勢に私も大賛成です。日本の住人さん、ありがとうございます。もう本当に、はい、もうこういうコメントをたくさんいただけると本当に嬉しいです。たまにね、やっぱりね、まあ一応の、まあ、今は本当に周りのスタッフがね、すごいいいスタッフが多いので、まあ、本当にずっとレッスンに入らないとダメだっていうことはなくなったんですけど、やっぱりね、その分こういかに今のこのスタッフを支えるために、まあ、10年20年経った時にね、もし一緒にいた場合にどうすればこの子たちをこううまくこうね、それなりにこう給料払っていけるのかと、それなりにシステムを作っていけるのかと考えるわけです。でその中でまあいろいろやり取りあるじゃないですか。心へこむことがあればいろんなところとこう接中していかないとダメなので、人脈作りとかもありますし、ね、こういろんな人とこのね、まあ、本当にいろいろありますよ。もう本当ね、まあまあまあそこら辺ね、僕が愚痴ったところはしょうがないですけど、ね、いやもう本当ライブをね近々やりたいと思ってるんですけども、またその時はよろしくお願いいたします。といった方で皆さん、いつもコメントいただきありがとうございます。今日はこれで終わりたいと思います。どうもありがとうございました。